一撃に可能。いい感じよ。司祭様、ここは危険です。おお。その一撃に可能。レディン様、しかし、王子を送った後で。頼むぞナーム。私もサルラスで援軍を集め、必ず戻ってくる。私が奮起せねば、皆はつい。王国騎士団のナームの手引きで城から脱出した王子レヴィンとボルコフ。
父上、王子、前方に敵か。怖がることはありま。すみません。驚かれるの。私たちは、そうでしたか。すみません。構いませんよ、クリスさん。我々、王子、先ほどからただならぬ気配が。野党か。クリスさん。はい。よし、行くぞ。後ろ。皆殺ししか。あまりクリスさんから。わかった。殺せ。私に剣を向ける。聞こう。
ホーキング様。何？殺せ。者に力を。力が湧いてくるようだ。